それは春、トレセン学園に入学が決まった時のこと。パンフレットを見たお母さんはとてもとても喜びました。この学園っていろんな行事を大切にしているのね。ほら、寮だけでもハロウィンにクリスマスパーティーもある。これならきっとお友達もたくさん作れるわ。ロブロイちゃん、学園生活いっぱい楽しんでね。良好な友人関係を築くためには第一印象が何よりも大切。話の展開のさせ方も練習しましたし、多くの方に声をかけて。どうして私は。寮生活ならルームメイトの方がいらっしゃいますよね。せめてこの方には。あの でも突然友人になってくださいだなんて、変な馬娘だと思われないでしょうか。友人が欲しいってつまり友達がいないってことで、そんなことを告白すればむしろ距離を置かれることだって。ごめんね、前にライスの手が震えてた時にお母様が手を握ってくれたの。そしたらほっとして。ごめんなさい、突然迷惑だったよね。違います、あの私とお友達になってくれませんか。そうやってライスさんが行動するときはいつも誰かのためだった。はあ、ライスさんはブルボンさんと話したがっている。きっとそうだって私気づいているのに、見てるだけで何もしなくて、こんな自分にはどうすることもできないからって。だって急にライスさんとブルボンさんに話しかけても変ですし、私だと困惑を招くだけで。だから私じゃないお話が得意な方が。でも本当は自分ではない自分になれる夢のような場所。仮想であふれたお話が尽きない場所、期間限定の夢の国、ハロウィンランド。これです。ここにみんなで行けたら。現時点におけるハロウィンパーティーの企画にズレあり、ミッションを正確にこなすため情報の更新が必要。1週間後に失敗の可能性を算出。懸念であった小道具の手配は完了。ならば失敗をもたらすのは小手先ではなく、もっと根本的な。昨日の夜、本当はブルボンさんの近くまで行こうとした。でもタマモさんとクリークさんを見た瞬間、ライスが言ったらみんなの邪魔になるんじゃないかって怖くなって、足が震えて、気づいたらもうやめなきゃ。こんなライスなんかが心配しても意味がない。ライスが声をかけても迷惑なだけなんだから。そこのお二人、
はい。企画内容でずっと悩んでたから取材に行ったのかな。え、誰と？まさか一人じゃないよね。けど手伝おうって言っても断られちゃうし、はあ、もっと私たちも頼ってほしいな。あいつまたなんか。ザグクリーク、今から行けるか？任せてください。私もちゃんと準備をしていきますね。わあ、かぼちゃさんいっぱいでかわいい。ダンサーさんの衣装もふわふわで。でも今回の目的の場所は違うんですよ。二人とも来なさい。私たちの目的は。皆さん、尻尾を隠してください。急いで、取られますよ。